すげえ霧だ。白い闇って感じだな。うわっ、村の人です。ちょうどいい。この辺りで白い服を着た女の子を見なかったか。髪は俺と同じ色をしてるんだが。って無視すんな。なんだい、失礼なやつだな。あの、俺たち人を探してるんだけど。さっさと出ていくがいい。何なんだこの村は。デスピル病が流行ってるのか。確かにゼロムがそこら中にうよよしてるんだ。デスピル病が起こってもおかしくはねえな。この調子だと琥珀を探すの難しくない。しょうがねえ。宿屋で一休みしてどうするかを考えようぜ。Don't know what's going on here, but yeah, good freaking armor and whatnot here, huh? I think I'll hold out though on buying anything in particular.邪魔するぜ。どうやら村の人間のスピリアにも霧がかかってるみてえだな。ねえ、村の人が返事をしてくれないのはデスピル病のせいなの？デスピル病？さあな。ここの人間が無口なのは昔からさ。話したくなければ話さなくていい。他人の詮索もしない。それが流れ者が集ってできたこの村のルールなのさ。冷たい村だな。わあ！ゴキブリとムカデとナメクジが同時に攻めてきた！お前店主、なんだあの不潔な倉庫は。そもそもなぜ私が召し付けられたのと。What the hell is he doing here? なんだお前、虫がダメなのか。た、使えねえやつだな。メテオライト、無事だったのか。カルセドニー、虫嫌いなんだ。急に出てきたから、ほんの少し驚いただけだ。そんな話どうでもいい。カルセドニー、琥珀は無事か。ああ、それがとても太刀の悪い男に捕まって。何？太刀の悪い男？いや、カルセドニーさん、いい労働をしてますか？こいつだ。この男が琥珀を監禁しているんだ。なんだとお前。おい、その人は琥珀って子を治療してくれてる医者のテクタ先生だぞ。え、何？まあまあ、村自慢のハレーブティーでも飲んで落ち着いてください。琥珀はこの人の治療を受けてんだろ。どうして監禁だなんて。琥珀はもうとっくに動けるはずなのに、その男が頑なに退院を許可しないのだ。その上、治療費は待つ、ただし食費はすぐに払えと、この酒場で働くよう私は強要されたんだ。これは立派な監禁と脅迫だ。ねえ、琥珀の具合は悪いの？いや、体の怪我は治ってますよ。ただひょっとして君がシング君かな。うん。でもどうして俺の名前を。うなされた琥珀さんが
何度も君の名を呼んでいたんです。なかなかラブラブですね。メトライ、琥珀は診療所にいる。早く会いに行ってやろう。あ、うん。Town clinic. Where's that at? I don't know where the heck that is. Biggest building in the city, maybe? I'd assume. Kaku, 無事か？お兄ちゃん。シング、シングだよね。うん。シング、シング、ああ、よかった。生きててくれたんだね。なんだ、面白くねえな。ソーマリンクで俺が生きてることは分かってただろ。うん、だけど感じるスピリアがなんだか違うシングになったみたいで、まっすぐで強い、いつものシングのスピリアじゃないみたいで。そうだ、リチア、リチアはどうなったの？リチアも無事だぜ。俺たちと一緒にヘンゼラの海岸に打ち上げられてよ。これがあいつが俺たちに話した2000年前の出来事さ。黒い月は白い月の人間が作った怪物。にわかには信じられない話だな。本当だよ、リチアは嘘をつくような子じゃないもの。琥珀、お前はあの話リチアから聞かされてたのか。全部じゃない。ガルデニアのことは詳しく話してくれなかったの。それはリチアが自分で決着をつけることだからって。そうだな、これはあいつらの問題だ。大体俺たちがどうにかできるレベルの話じゃねえもんな。きっとイネスが帝国や軍を動かして何とかしてくれるさ。俺たちにはもう関係ねえこった。待ってよお兄ちゃん、この世界が白化するかもしれないのに関係ないなんてどうして言えるの？私はリチアを助けに行くよ。ね、シングも一緒に来てくれるよね？俺はもうクオートなんかに関わりたくないよ。あいつらの戦いに巻き込まれてじいちゃんは死んだんだ。もう十分だよ。シング、そんなことよりさ、俺はスピルーンの戻った琥珀に会いたかったんだ。琥珀と話したいことが山ほどある。そんなことって言ったの？世界中のスピリアがなくなるかもしれないのにそんなことって。ディスピル病に苦しむ人もゼロムのことも全部どうなってもいいの？茨の森、サンドリオン、あんなものを見た後でまだ戦う気になる方がどうかしてるよ。The love squirrel going on here. あれはもう相馬使いなんかがどうこうできる相手じゃない。俺たちには無理だろう。ちょっと二人とも喧嘩しないでよ。ザック、ダロン、It's broken. It's broken.二人を襲ったのは見たことのない凶暴な魔物だったそうだ。ゼロムがこの人たちを
命に別状はないが絶対安静です。皆さんは、おい、魔物に襲われた奴らは無事か？重傷だけど命は助かるって。彼らから村のみんなへ伝言です。外は凶暴な魔物であふれている。村から出ないようにと。彼らの犠牲を無駄にはできん。みんなに呼びかけて村の警備を固めよう。なんだよ、冷たい村かと思ったけどそうでもないんだね。ここはスピリアに傷を負った流れ者たちの村。他人に深く関わらないのがルールだが。それでも、いや、だからこそ皆が生きる苦しさや寂しさに悩む仲間だと知っているのさ。人のスピリアはとても複雑です。ソーマだけがスピリアを癒す手段ではないんですよ。仲間がいる。それだけでどれほど多くのスピリアが救われ癒されることか。さて、忙しくなったことですし、琥珀さんには退院してもらいましょうか。つきましては治療費1000万ガルドを支払っていただきたいのですが。話が違うではないか。この前は1万ガルドと。だから私は意に沿わぬ酒場で。僕も商売ですからね。お金がないなら体で払ってもらいましょうか。一体何十年あの酒場で働けばそんな金が作れるというのだ。いいえ、あなたたちにはその層まである患者さんを見てもらいたいのです。もう17年もスピリアを閉ざしたままのある患者さんをね。ある患者さん？やっぱりデスピル病か。詳しいことは分かりません。僕では何度問診しても同じ言葉しか聞き出せないのでね。ただ一言、クリードグラファイトという言葉しか。クリード？その患者さんって一体？村の北西の外れに住むお年寄りジルさんです。分かったよ。そのジルさんにスピルリンクすればいいんだね。 Sir, sounds interesting. He lives in what, northwest corner of Lisa? それにしても無事に再会できてよかったよね。 I don't like those angry faces on the left and right. そうは思ってないみたいだけどさ。そんなことはねえよなあ、コハク。どうかな、わかんないよ。この重い空気は。再会を祝うような雰囲気ではないな。うん、僕泣いちゃいそうだよ。The union is ruined. Also, I can level up our soul a bit, right?Curious to see, if I'm gonna get a weapon for sincerity. Libra. Damn it, I want that. I'm just gonna put it on sincerity. I want that. Libra. It's my sign. I need it. Personally, I don't need it, I don't think. So, I'm going into here. Oh, I actually forgot. I didn't know his belief wasn't at 9. Damn it. Could have mastered that. Oh well. Got Klein. There you go.Fighting up.
Kohaku. Bring her fight up. Good enough. Max it out. I'll take it. Alright, so we did get a couple new weapons. For the, oh, I forget. We got Klein for her. What Sun does. You take. Yeah. That works. Alright. この人がジルさん。眠って。ええ。ただ時折寝言のようなものをつぶやく以外、何の反応も示しません。もう17年以上この状態です。17年。グリード、グラファイト。どうして、その名前を。それを知りたいのなら、この人のスピリアをスピルリンクで探ってください。この人にスピルリンクすれば、グリードが俺の中にいた理由がわかるかも。What? どうなっている？反乱を先導していたバレイヤ教徒フランス海峡に追い込みました。すでに鎮圧は時間の問題かと。バレイヤ教徒、So he's like the Empire's king? Maybe? 随分手を焼くな。奴らのうち巫女を中心とした一団に少々手こずっておりますが、いざとなれば私めが神明王として。その巫女の一団とやらもフランス海峡に追い込んだのだな。ならば私が出る。戦なき世をもたらすためならば私は喜んでこの手をハントどもの血で染めよう。ジルコニア陛下、なんという高貴なお覚悟。 I mean, it's obvious. Zirconia, Zirconia. おお、陛下を自ら出られるのか。マクス帝国万歳。マクス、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 マクス。帝国などリチアを捕らえるための道具に過ぎん。インカどもがおらぬせいで手間がかかる。今のは多分ジルさんの記憶だと思うけど、あの赤い光はクリードと同じだった。生きておられたのか。この方はジルコニア・ドレ、パライバ様の王子、帝国の前皇帝だ。先代の皇帝？そんな人がなんでこんな辺境に。D
リチアやインカロースのことも知ってた。まさかこのジルさんが俺の前にクリードに寄生されてた人なのか。じゃあクリードが俺の中にいた理由もわかるかもしれない。行こうみんな、ジルさんのスピルメイズの奥へ。Inside the Emperor's Spiria. I don't know where I'm going, hopefully I'm going the right way. These Spirias have become really complex in terms of confusion, making me just like want to just strangle my brain. Oh, those are big nails. Wow, those are big nails.俺たちの武器は。Good experience. Really enjoying that experience. 2,000. Jeez. Does this lead to? Why does it look like it? Looks like a special looking portal. I have like one of every gel. I'm surprised I haven't used as many gels as I would think I used. Like I use a lot of life bottles, but.Gels, not so much. Get up. It's gonna be annoying, but not destructive, I guess. It does mean, though, that I'm probably going to run in the same place in these damn battles.
that kind of sucks. の中にいたのか。追い詰められたように見せかけ、私を前線に誘い出す策か。前線に誘い出す策？何を言ってるんだろう。こんな状態になる前の記憶だろうな。ゼロムだ。邪魔するな。俺はクリードが俺の中にいた理由を行くぞ。I wonder if I'm broke. Wouldn't that be crazy? Let's go ahead. I'm spitballing. But... Yeah. その相馬。相馬の力など。所詮この程度だ。相馬の力など所詮この程度だ。フランス海峡に暴風直撃。僕の天気予報は大当たりですね。Hey, that's the doctor. 計画通り帝国船団の足並みが乱れた隙を突き、オテイジルコニア、クリードの船に奇襲をかけるぞ。アイオラ、見送りはもういい。教会でわしらの帰りを待っていた。コハクスマム。みんな、どうか無事で。だが、アイオラとリチア抜け、本当にクリードに勝てるのか。
ビビんじゃねえよラブラド。奴らもこの嵐の中、あたしらが仕掛けるとは思ってないはず。こういう時こそケツの穴閉めてガンどこ行かなきゃさ。フリードがどんな化け物でも、あたしら全員で隙をつけば、ぐっちゃぐちゃのボッコボコだよ。どうなった？まったくもう、どうしてあなたはそうデリカシーがないの？クリードがその身を隠している皇帝ジルコニアは、テクタのお父上なのよ。テクタの気持ちも考えられない。いや、僕ならもう覚悟を決めてる。So he's the prince. もはやどんな形でもいい。父上の体を取り返せるのであれば。そうそう。テクタの気合は十分さ。何せ。こいつも一応ピーナッツのついた男だからな。どうなん、またそんな下品な言葉を。まったく親の。すまんな、アイオラ。こんな見苦しい顔で。Yeah, so that is Cory's mom. どうした、ドナ。お腹の子に何かあったのか。違うよ。ほんのちょっと。船酔いの癖が出ただけさ。ドナ、本当に大丈夫なの？平気平気。あんたのママは本当心配性ですよね。皆さん本当にいいのですか？ん？おお、リチアか。みんなが命を懸けているのに私は残るの。やはり私も一緒に。ダメだリチア、それはもう何度も話し合っただろう。これはあんたを守る戦いなんだ。待つのは辛いだろうが耐えてくれ。なにすぐ帰ってくるさ。わしはアイオラみたいな胸の大きな美人との約束は死んでも守る主義でな。それにたとえどんなに離れていても、みんなのスピリアはいつだって一緒ですよ。そうさ、ソーマがつなげてくれるスピリアの力があればクリードなんかに負けるもんか。この子たちが喧嘩して笑って恋のできる未来を守らなきゃね。貴様ら下等なセルレイドの未来に守る価値などあるものか。皇帝ジルコニア、いえ、クリード・クラファイト。追い詰められたように見せかけ、私を前線に誘い出す策か。セルレイドらしい浅知恵だな。だがリチアの所在さえ分かれば直接対決は望むところだ。そうはさせんよ。この相馬の輝きにかけてな。相馬か。そのおもちゃがどれほどのものか試してやろう。うわなんて思念の力だ。こらえろバカ野郎。ビビると死ぬぞラブラド。 Damn, I like his mom. She's ballsy. ソーマの力など所詮この程度だ。すまん、みんな私がおじけづいたせいで。あんたには帰りを待ってる嫁さんと生まれてくる子供がいるもんな。気持ちはわかるよ。さて、リチアを宿しているバレイヤの巫女はお前だな。アイオラとリチアからその手を離せ、このクソ野郎。このような下品な獣をしもべにするとは、リチアクオートとしての誇りを失ったか。取り消しなさいクリード。確かにドナは下品でガサツだけど、まっすぐで強いスピリアを持った私たちの大切な友人です。ふん、
出おったな、リチア。今すぐ殺してやりたいところだが、貴様にはサンドリオンへの入り口を開いてもらわねばな。宿主のスピルーンごとバラバラにして抵抗できぬようにしてやる。どんな、リチア、お腹の子を頼んだわよ。やめろクリード、ハーユラに手を出すな。リチアよ、これでもう歯向かうこともできまい。アイオラのスピリアが消えた。なんだと、クリード様。よくもアイオラを。貴様ら、どこにこんな力を。だがこの程度で私のスピリアが折れるか。互角か。いや、このままでは押し切られる。みんな諦めないで。うわ、なんだこの力は。これはリチアの思念術か。バカな、リチアの意識は宿主のスピルーンごと砕いたはず。So Lithia was never in Eola, I think. She was growing with the baby, maybe? I'm assuming? この光は、まさか？リチア、あんたはそこにいるのか？はい。グリードにスピルーを砕かれる瞬間、はい、お腹の子のスピリアに私を転移させた。 Oh, so she was, but she transferred her into the baby. アイオラ、あんた…なんて無茶を。この場の全員のスピリアはソーマで守られています。クリード、もう精神転移は不可能ですよ。諦めておとなしく封印されなさい。このバカ者め、来るのが遅すぎる。申し訳ありません。軍隊と戦からの回復に48億5万16秒を要しました。インカローズ、仮の体とはいえ、この私がここまで追い込まれるとはな。この器の体ももはや限界か。思念探知、クリードさん、この場には目視人数以上のスピリア反応があります。なるほど、そういうことか。ソーマに守られていないセルレイドが一人いるようだな。 So that's how he got into me. どうだ。クリード様の邪魔はさせんぞ。そこをどけ。ドナはわしとテキタが助ける。ラブラドはリチアを守れ。何をした、クリード。まさかお前。そうだ、ソーマに守られていない腹の赤子に転移してやる。ふざけんな、てめえ。私、大切な子供を、母親の思いの強さ。Damn. やめんじゃないよ。Cardia, she's so awesome. 貴様、単身でこれほどの封印の力を。だが、まだこの程度では。なんだ、力がさらに。私の力が抑え込まれて。なぜ。わあんたが母ちゃんに力を貸してくれたんだね。あたしに似ず、いい子だ。でも、ごめんよ。やっぱり、完全にはあいつを封印できなかったみたいだ。
あんたのスピリアはあんなやつに絶対に負けない。いいかい、優しい強い子になるんだよ。なんだこれは。それでクリードは俺の中に、リチアも私の中に。今の人たちさ、シングや琥珀、カルセドニーのソーマをつけてたよね。俺のソーマを持ってたのはじいちゃん、琥珀のソーマをつけてたドナって人。顔は覚えてないけど間違いないよ。カルセドニーのソーマを着ていたアイオラは俺と琥珀の母親だ。俺たちの母親はフリードと戦う仲間だった。そして父上まで。あれは一体どういうことだ。それにテクタってやつも、あいつ知らん顔してやがったが、相馬使いだったんだな。なぜあの男がこのようなものを我々に見せたのか、その意図を問いただすべきだな。あなたも相馬使いだったんだな。何を企んで我々にスピリリンクなどさせた。友人の子供たちに真実を知ってほしかったのです。いや、知るべきだと思いました。そして叶うなら、クリードに操られ人生を奪われた不幸な父上を救ってほしかったのです。クリード。父上、恐ろしい記憶を思い出させてしまってすみません。こんな状態なのはやはりクリードの影響が。ええ、クリードに操られていたとはいえ、大陸統一の名のもとにひどいこともしましたから、その後悔の念とグリードへの恐怖のためスピリアを閉ざしてしまったようです。てめえも相馬使いならてめえの相馬で見てやらよかっただろうがよ。僕の相馬は17年前の戦いでインカローズに破壊されてしまいました。ゼクスと二人なんとかインカローズを振り切りドナを助け上げましたが、父上はスピリアを閉ざし、クリードの封印に力を使い切ったドナは感情を失ってしまいました。母さんが感情をなくした。娘は感情を失い、孫には宿敵クリードが封じられていた。あの時のゼクスの嘆きは言葉にできません。じいちゃん、悩み苦しんだゼクスは何度も君と共にクリードを葬ろうとしましたが、その度にドナが君を抱きしめて守ったんです。この子のスピリアは絶対に負けないとつぶやきながら。ドナさんは感情をなくしたんじゃないの？息子への愛情、たとえ感情を失ってもそれだけは失わなかったのでしょう。そしてゼクスは秘密裏にリチアにすら何も告げることなくシング君を育てる決意をしました。ゼクスはドナの思いと君の思いの強さを信じたのですよ、シング君。俺の思いの強さなんてさ、くそー、どうしてなんだよ。母さんもじいちゃんもどうして何も教えてくれなかったんだ。母さん、どうして俺を産んだんだ。こんな
こんな思いをするくらいならいっそ殺してくれればよかったのに。なんてこと言うの。待って、シング。シング、琥珀。待てよ、二人きりにしやれ。琥珀ならシングのスピリアを救ってやれるかもしれねえ。だがそれでも立ち直れねえようなら仕方ねえさ。誰もシングを責められやしねえだろ。シング、じいちゃんの最後の言葉、琥珀も聞いてただろ。憎しみで戦うな、強いスピリアを持てってさ。な、憎しみに負けてクリードを復活させてしまった。ゼロムもデスピル病もクリードが復活したのだって俺が生きてたせいじゃないか。俺なんて死んだ方が良かったんだよ。そんなことない。シングが生きていてくれたから私はシングと出会えたんじゃない。私はシングと出会えて、シングが生きていてくれて嬉しかったよ。琥珀、どんな真っ暗な中だって光はきっとあるんだって教えてくれたのはシングじゃない。忘れるなよ、お前はゼクス・メテオライトの孫、我が娘ドナ・メテオライトの息子。お前の名はシング・メテオライトなんだ。じいちゃん、ねえシング、どんな真っ暗な中だって光はきっとあるんだよ。琥珀、俺は生きていてもよかったのかな。生きていてもいいのかな。生きててくれなきゃ嫌だよ。私知ってるもの、シングのスピリアは何があっても絶対に負けないって。ソーマリンク、シングに生きたいって思いが。そうか、いつだって光はあるんだ、俺のスピリアの中に。いやー、 Damn, Gore, cut the clouds of fog. Proneness. 無事収まるところに収まったようだな。ああ、あいつにはしょぼくれた面なんざ似合わねえからな。ああ、どうなることかとヒヤヒヤしたよ。まだしばらく手助けしなければならないようだな。みんな、俺クリードを倒したい。
だから一緒に。おっと、そこまで。もうお前の思いはみんな分かってるさ。ありがとう、みんな。成長せよ、セルレイド。成長せよ、セルレイド。私はクリード・グラファイトである。クリード様、サンドリオンの攻撃通信ネットでかに完全完了しました。成長せよ、セルレイドども。私は白い月の符号クリード・グラファイト。これをこの世界セルランドに存在する全スピリアの吸収を宣言する。過当な貴様らにも理解できるように今世界で何が起こっているのか見せてやろう。これはクリードの声と映像が頭の中に響いてくる。俺まで死んだら母さんは一人に。いいぞ、恐怖は最も大きな思念エネルギーだ。恐れ怯えるがいい、クォーティアのために。助けて、助けてくれよ。見たか、私はゼロムという夢を喰らう魔物を操る力を持っている。すでに152万233体のゼロムをセルラントにばらまいたぞ。抵抗は無意味だ。ジーズ。だがただ絶望されるだけではつまらん。過当なセルレイドたちにも一つだけ救いの道を与えてやる。エメラルドの髪のクォート、リチアスポデューンの首を差し出した者だけは助けてやる。待ってよクリード、リチアの首は僕が狩るんだ。かの者のスピルーンは召喚のコレクションとしていただけるはずでは。ブー、私もリチアに仕返ししたい。ガルデニアの発動までまだ間がある。それまで貴様らもリチアを借りに出ればよかろう。さあセルレイドの、せいぜいあがいて恐怖と混乱の思念でセルランドを満たすがいい。クリード、俺はあいつを倒す。こうしちゃいられねえ。あいつらの狙いがリチアなら。リチアが危ない。それにさ、みんなにあの人の首を差し出せって言ってた。イネスとリチアを探そう。二人はまだヘンズラにいるかもしれない。サンゴの船でとにかくヘンズラだな。なんとも見事に霧が晴れましたね。僕も信じていますよ。支え合う者たちのスピリアはどんな試練にも決して負けないと。わお、これを見て、なんとか収まるところに収まったようだな。一時はどうなることかと思ったが、
メテオライト、ただの能天気なやつだと思っていたが、大きな間違いだった。そりゃそうさ、背負うもののねえやつなんかいやしねえよ。ああ、まったくその通りだ。ガラド、カルセドニー、心配かけたみたいでごめん。でもさ、俺はもう迷ったりしないよ。クリードのやつを必ず倒す。メテオライト、どうやら自分を勘…ああ、やっぱシングはこうでなくっちゃな。なぜ私が召使いの真似事など。あの酒場の店主め、いずれ叱るべき場所に訴えてやる。